今回ご紹介するのはフェラーリローマです。その外装色は深みのあるネロデイトナで夜空のような神秘的な輝きを放ち、見る人を引きつけます。内装はシックなネロで統一され、洗練された大人の空間を演出します。室内には手元できらめく LED 付きカーボンファイバー製ステアリングホイールがドライバーの気分を高揚させます。さらに JBL ハイパワーハイファイシステムが奏でる臨場感あふれるサウンドが移動時間を特別なものに変えます。足元には20インチのダイヤモンド系増し上げスポーツホイールが装着され、その存在感が洗練されたデザインに力強いアクセントを添えます。この1台は優雅さと力強さが見事に融合し、乗るたびに新たな発見と喜びをもたらすことでしょう。